皆さんこんにちは。運動学から考えるフラ、ハラウフラオ川井ルナです。今日は私たちのハラウが練習している重心移動の練習法についてお話しします。重心移動をゆったりとしたいけれども練習法がわからないという方、今回の動画ぜひご覧ください。ではまず最初に手順を説明しますね。まずは、順を追って練習していきたいんですけど、はじめに、両足を使って立って膝を曲げる、この屈伸運動を練習します。でその次は、両足で立って片足で降りてくるというような屈伸の練習をします。で3つ目、これがいよいよフラの練習になります。両足で立って片足で降りてくるときにフラの重心移動を使います。このような流れで説明していきます。まず1つ目いきますね。両足で立って両足で降りるです。で立つときはできれば土踏まずの上、ここで立ちましょう。ではいきますよ。3、はい、両足で立って両足で降りる、両足で立って両足で降りる。このように動かしていきます。でこの時に大切なのは体幹をまっすぐ、背伸びする時にはまっすぐ上げます。で膝を折る時にはまっすぐ下ろしてくる、こういうふうに同じところを上下移動していきましょう。では練習法の2つ目いきますね。両足で立って片足で降りるです。でその時大切なのは先ほどと同じく体幹を同じところを上下していくということになります。ではいきますよ。両足で立って片足で降りる、両足で立って片足で降りる、両足で立って片足で降りる、両足で立って片足で降りる。では3つ目の練習法いきます。これがいよいよフラの重心移動になります。で先ほどと同じく体幹は同じところを上下していきます。 ですが、フラの重心移動なので体幹はここを上下しますが、ヒップは外側になるべく大きく動かすというふうになります。ではいきますね。両足で立って片足、体幹はまっすぐ、両足で立って、はい、片足、体幹まっすぐ、ヒップはなるべく外側に。今から悪い例をします。悪い例というのは背伸びで立っているときは体幹はちょうどいい真ん中にいるんですが、降りるときに、重心移動のヒップの動きにつられて体幹がこうずれて、こう斜めにこういう形で入っていくというような例になります。ではいきますね。立って、はい、片足でかけます。立って、はい、片足、立って、片足。では悪い例をいきます。はい、立って体重移動、はい、置いて両足で立って片足で降ります。では、どのようにしたら体幹を立てたまま重心移動ができるのか説明したいと思います。いつも説明しているように土踏まずのこの前後でしっかり床を踏みましょうといつも説明していますよね。でこれは結局は体の内側中心部分でしっかり踏みましょうということになります。で逆に言うとこの外側部分、小指側部分は体重をかけないんですね。で体重を外側にかけず内側だけ、ここだけで体重を踏むとこの下にかける圧のこう逃げ道となって体重が外に流れていくわけです。
こう下にいっぱい踏みますよね。で、逃げ場を失ったその重心というのが、このちょうど体重をかけてないところが抜け道のようになるんですね。で、そこに自然とヒップの重心が自分で持っていかなくてもスッと外側に流れてくれるんです。この重心移動ができるようになったら、フラのステップの柔らかさというのは非常に作りやすくなると思います。正しい例と悪い例を見比べてみましょう。正しい例の方は、立って膝を折った時もいつも体の中心軸は真ん中にありましたよね。で、それに対して悪い例の方は、立ってる時は体の中心軸はまっすぐ真ん中にあるんですけれども、降りた時に体の中心軸はこう傾いていたと思います。で、この悪い例のこの体の軸が傾いているのは何に悪いのかというと、例えばベテランになって踊りの中に回転が入ったりとか、あとまたダウン、膝をたくさん折るのが入ってきた場合に、どうしてもテンポに遅れたり間に合わなかったり不利なことが起きやすいんですね。ですので、なるべく早いうちから体の中心軸をまっすぐ立てたまま踊れるようにするのがいいかなと思います。今日は私たちの腹腕で練習している重心移動の練習法についてお話ししました。ポイントは、体の中心軸をまっすぐ立てて足の裏の内側で踏ん張ると重心移動が正しくできるです。ありがとうございました。